体育館の瓦礫を撤去して汚泥をまた出すと。とても我慢していらっしゃる。一番探してたものが見つかりました。今亡くなった率のためにもやっぱりあげてて、やっぱ家族と結構つながりの深いものだったので、それをじゃあ、律くんにも見えるところに。思いは一つですから。無関心でいる人が一人でもいるといけないな。空に歌え、海にも届け、ここで歌え。頑張ります。